はようございます。お弁当今日の一品です。今日もウリの漬物を使っておにぎりを作っていきたいと思います。今日は細かく刻んでいきます。お皿にラップをして、ご飯を入れたら栗の漬物を入れて混ぜていきます。一度ここで三角おにぎりを作っていきましょう。はい、おにぎりができたら一度ラップを外して鰹節をまぶしていきます。はい、一度くるんで次に裏側もまぶしていきます。たっぷりとかけていきましょう。あとはギュッと握って、これで完成です。栗おかかおにぎり、お弁当にどうぞ。